はい。じゃん。なになに？蚊に取られた。ウイルスごっこ？何それ？この時代にお前浮かれてんのかな。浮かれてるよ。ウイルスごっこって何？お前やってんのはウイルスごっこやってんのか。普通に怖くてウケるな。ね、なんだその表現。浮かれてやがる。